こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドファンダからバッドファンダ、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。まず ETF 関連から見ていきますと、昨日の米国の ETF のフローは、現時点では全体でマイナス 1.25 億ドルの純流出となっています。また、アークからのマイナス1億ドルの流出が目立ちますね。ただ、先ほどブラックロックにプラス 3.2 億ドルの流入があるという情報が流れたんで、全体ではプラス2億ドルの純流入となりそうです。イーサはいつも通り特に動きなく、全体でもプラマイゼロあたり、香港もビットコインがプラス 9.56BTC とビビたる流入となっています。ビットコインの価格は現在6万7000ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、カナダの中銀政策金利、米中古住宅販売件数9月、そして本日早朝にベージブックがありました。カナダの中銀政策金利は事前予想通りの利下げとなってますが、米中古住宅販売件数は前回予想を下回る結果となりました。でまたベージブックは経済活動にほとんど変化なしというところが各所でピックアップされてましたね。米中古住宅販売件数発表以降ですね、米市場開場後は米株各指数金も下落してまして、ベージブック発表後に若干反発した展開となってます。ビットコインも一時6万5200ドルまで下落してまして、その後6万7000ドル台回帰となってますね。米金利、米ドルは上昇傾向となっています。米国債金利は 4.228 を推移しておりまして、ナスダックが2万66、S&P500 が5817、ダウ平均が4万2514、キンゴールドが2725ドル、日経平均が3万8192円、ドル円が 152.65 円となっています。ビットコインの先物の方では、OI は全体でマイナス 1.14%、額としては391億ドル相当と、比率としては全体ではロングが51.7%、マイナスミはロングが 50.6% と上入りになっています。今後の指標としては、本日10月24日に、米 PMI 10月速報値、米新築住宅販売件数9月、10月25日に、米耐久財受注9月の速報値、米ミシガン大学消費者信頼監視指数10月の確報値、10月27日にドイツの小売りなどが控えております。他著名人、アナリストらの見解ではですね、リップルの CEO ガーリングハウス氏が米大統領選でどっちが勝っても仮想通貨業界はリセットされるだろうと、いい方向に進むと声明を出してたり、あとはカッパーが短期保有者のアドレスの 98% が利益が出ている状態なんで、彼らが売りに走る可能性があると、短期天井なんじゃないかというレポートを出してたり、あとクリプトクワントの方では 1BTC 未満保有のアドレスが増えていることと、最近の ETF の動向から10月以降需要が増してるんじゃないかという見解が出てます。あとバーンスタインからは2025年末に20万ドル到達という予測はあくまで控えめで、米国のインフレなどを考えるとさらに上へ行く可能性があると、いつもの強気派の見解が注目されてますね。あとテクニカルの方では冷やしチャートでゴールデンクロスが近くなっていることなどが注目されてます。やはり昨日の市場全体の一旦調整の雰囲気が強くなってからですね、下落となりましたね。ただ長期的に見ると、以前まではですね、トランプ氏が勝ったら市場も上向く、ハリス氏が勝ったら市場は下向くと見られてましたけども、最近の米インフレ懸念からはですね、どっちが勝っても結局希少性が評価されている金とかビットコインは避難先として選ばれて上がるんじゃないかという見解がちらほら出てきた印象ありますね。最近また金が強くなってますし、またゴールド、デジタルゴールドのフェーズに突入するかもしれません。ビットコインのチャットだけ見たら、一時6万5200ドルまで下落して、現在6万7000ドル台となってます。次7万ドルを抜ければ非常に強い形となりそうですが、本日は重要指標の米 PMI 10月速報値が控えております。また前後に米新規失業保険申請件数とか、米新築住宅販売件数などですね、市場に影響するものがありますけども、米 PMI の事前予想ではですね、コンポジット製造業が前回を上回る予想、非製造業が前回を下回る予想となっています。で、予想通りの方向性であれば市場が上向く要因となりますけども、果たしてどうなるんでしょうかね。米新規失業保険申請件数が本日21時半、米 PMI 速報値が22時45分、米新築住宅販売件数が23時発表となっています。これらの時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在2530ドル、BTC 建ては 0.0378 と、先物の方では OI は全体でマイナス 1.5%、額としては132億ドル相当、比率としては全体ではショートが 50.2%、バイナスミはロングが 76.8% と下寄りになっています。
X の方ではビタリックがマイケル・セイラーに噛みついていることが一部で話題になってますけども、イーサリアム単体では ETF 内情ともに変化ない状態です。BTC 建てもついに 0.038 を決壊してですね、0.037 に突入してます。ずっと同じこと言ってますけどね、プラス要因がないんで、この辺は大方の予想通りの展開になっているのかなと思います。長期的には次のサポートは BTC 建てでは 0.035 あたり、ドル建てでは2300ドル台になると思いますけども、こちらも本日9時半以降ですね、各指標発表後にどのように動くのか注目ですね。あとここからその他の動向になります。先ほど少し触れたマイケル・セイラー vs ビタリックの件ですね。事の発端としてはマイケル・セイラーのこの発言なんですけど、マイケル・セイラーはインタビューでですね、ビットコインは価値あるものであるといつものように語ってるんですけども、その中でビットコインはブラックロックやフィデリティなど規則にのっとった機関を通じて保有すべきであると提唱したんですね。ビットコインは当初既存金融に頼らずにですね、個人が資産を管理できるように作られたものですから、そのマイケル・セイラーのこの主張は、それとは違う方向性なんで、非中央集権思想を持った界隈の人たちから批判が出て炎上しました。で、このマイケル・セイラーの主張に対して、今回ビタリックが反応したという展開になってますね。で、ビタリックの投稿はもう消されたのか確認できないんですけども、他が掲載している記録によるとですね、ビタリックはマイケル・セイラーのコメントは狂っていると断言しますと、彼は仮想通貨を保護するために規制アプローチをはっきりと主張しているようだが、この戦略が失敗する前例は山ほどありますと、私にとってそれは仮想通貨の本質ではありませんと批判しています。マイケル・セイラーは先日ですね、マイクロストラテジーはビットコインを担保にした銀行業務をするのが目的で、評価額1兆ドルを目指していると発言したのも話題になってましたけども、現在25万 BTC を保持しているマイクロストラテジーの長がですね、界隈と思想が違うっていうのが結構インパクトありますね。マイクロストラテジーとマイケル・セイラーが今後どこへ向かうのかにも注目ですね。あと他ではナイジェリアがバイナンス幹部ガンバリアンへのマネロンの告訴を取り下げてます。釈放拒否から2週間での告訴取り下げで話題になってますね。これでガンバリアンが釈放される可能性が出たとのことですが、ナイジェリアはバイナンス本体に対してマネロンと脱税の容疑を追及し続けるとされています。なのでナイジェリア対バイナンスはまだ終わってない状態ですね。今後の進捗に引き続き注目ですね。あとここからはアルト関連になります。ソラナのパフォーマンスが高くなっていることが注目されています。BTC だってイーサともに好調となってますね。で、要因としては昨日ミーム発行のパンプファンの手数料収益が100万ソルに到達しそうだというのも取り上げましたけども、ソラナチェーン全体で見てもですね、アクティブアドレスが増え続けていることから、オンチェーン状況も活発になってまして、需要が増加していることから価格に反映されていると見られてますね。ソラナの価格は現在172ドル、BTC 建てはプラス 3.4%、時価総額は5位ですね。市場全体が調整に入る中、上位の中でも強くなってます。時間足、週足ともに強くなってますね。ミームプラットフォームが他のチェーンで流行り出した時にですね、どうなるのか、その後の展開に注目ですね。あとその他資金調達関連では、デリバティブデックスのバリエーショナルが1030万ドル調達、BCG プラットフォームのパーティーアイコンズが900万ドル調達、DeFi のアズラが690万ドル調達、DeFi のフルドプロトコルが390万ドル調達、ブロックチェーン決済系のボーダーレス XYZ が300万ドル調達、RWKL1 マントラがメインネットリリース、BTC ドッキングレイヤーと呼ばれている EX スタートネットワークがメインネットリリース、分散型クラウドプラットフォームインポッシブルクラウドネットワークがテストネットリリース、キュービストがブリッジセキュリティシステムバスキュールを発表しています。これらの今後の展開にも注目ですね。今日はこのところですが何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。